吉富桜、つばやすけ桜、くすきもち、てんじゅくもち、どいやこばん、サイバーボブハート、ゆうゆう疲れ、フォーユー桜、くりぼもち、つばやすけハート、つーさん桜、くりぼさん桜、つとみちさんハート、XYG 桜。こんばんは。クリボーたちまちゅーかずやーゆうゆうゆうメガバイトちゃん隊長ねはせらささんふくちゃんかんちゃんケンティギゴタあかりさたルツさんつみさんいっちゃんあかくんバイドーおろち聞こえしてありがとうやらけど帰っとくねおかっぴカムカムやすべ聞こえしてありがとうやらけど帰っとくねたちまちゅー隊長ねあー追いつかない追いつかない絆立つ、ナクム、イッチャン、テレテル、ケム、カストル、タツ、アキラ、リョフ、マスタカ、リチャード、フジポン、タンタン、メソカツソニック、マークン、タンタン、あ、追いつかない、追いつかない。そう。配信。ちょっと今日は、なんかさすがに、普通に、この時間、から配信回せないのかとか思ってたんだけど、なんか普通にさ、レッスンあって帰ってきて、先に配信してご飯を食べようかなと思ったけど、それはもうちょっと本当にやばい食生活になっちゃうと思って、先に食べて今来た。この時間配信、そう、できるようになったの。ありがとう、見に来てくれて。いきなり、確かに。いちご今日、不幸なことがついてるから、好きコメントしてあげる。え、めっちゃ、あれじゃろ前髪蒸し取られたやつじゃろ面白かった。確かにお休めるなと、確かに。不思議。袴グッズ、通販。そう、今日まで。今日まで。ピンクを取ろう、チビゾウ、水かつニック、タムタム。最後34号お魚ナルドレモンスタンカレーうどん食べたカレーはカレーです母さん花束さっき桜ね先食べた方が良かったよねそうなんですよレッスンが9時まであったからで家に着いたのが10時くらいだったからなんかさっき食べようと思ってサボロー桜かわいい、嬉しい、母さん、花。え、ソガワのサッチーさんがくるくることめっちゃ好き言ってた、サッチーさん、え、嬉しい、サッチーがくるくることめっちゃ好きって言ってくれるの。くるくるもサッチー好き。前髪蒸し取られる。え、なんか、いちごが前髪触らないでくださいって言ったのに、すかれ、髪、あの、すく髪の毛をすく前髪すかれて、なんか、もう、虫取られたみたいなって言った。プレゼント解禁ならない。あ、そう今日の昼頃出てた。プレゼント解禁です。4月1日から。人生桜、母さん音符、広くハート。お、配信まで出てた。いいね。あ、高校生だと思ってた。え、全然嬉しいね。普通に嬉しい。ホームカーデン、ハート。お会場音楽写真アップするお3つ見るありがとう人生さくらテレポ間違ってないもう寝る時間ですよくるくるいつも、まあ、この時間には寝てますねトイレに行っトイレが頭から離れましたえなんで知ってんの私がレッスン中に言っためっちゃ変なさあボケ最近はヒーターンにちょっかいかけるのにハマってるメガバイトちゃん、桜。まあ、最近っていうか今日から。あ、買ったばかりの鏡割ってしまって、情緒不安。そうなの割っちゃったのでも、くるくる配信するからね、コメントできないんだ。スマホ、別端末がなくて。やば、めっちゃ今日、運悪いってこと
確かに鏡割れるってちょっとあれだね、不吉。カレーうどんの通跳ねなかった。で、なんかペンライト。今まではそういう時、あ、最新した、そう。夜時期の、結構助かる。くるくる的。トンちゃん餅、ナベッチ餅。スチスチ。え、カレーうどん鼻から吸ったらうまい。食べたことない。痛い、絶対。痛くない辛、辛い。人生餅、ナベッチ桜。クリスマスにジリさんが、くるくるに、バックハグかな、もし、ハグされたって、え、そう、したよ。え、喜んでた、嬉しい、ジュリさんの。え、そう、運営からっていうかね、普通に、この前の、船のイベントの時に出た記事で、4月1日、昇格って出てたんですよ、もともと。メールにも送ったんだけど。なので、しれっと、今日、あれでしたね。ちょっと前に記事が出てる。25? 袴ちっちゃん可愛かった。あ、嬉しい。どうして届いた。そう、4月1日は、まあ、午前中から、午前中はエイプリルフールなんですけど、午後に昇格ってことにする。か、もう自分の中で。来られました。ピーター。え、なんかペンネット。寝る前でもガンガン。あ、ありがとう。喧嘩とかオッケー。ケイタ、桜、巻き巻き巻き、桜。トゲンキュー文字会、桜。西桜鍋ちもち、え、なんかこれ、え、嬉しい、全然ありがとう、嬉しい。今日さん桜、西さんハート、つさん桜、かんちゃんもち。最近ふかし、でも最近は寝るの早いけど、昨日は振り覚えるため、振り覚えないといけなかったから5時に寝た。待って、これレンタルキャット花束。誠さん、餅。誰がハゲね。桜。お、お帰りラクゼーション。あ、疲れてた?お帰りラクゼ、お帰りラクゼーション。ハマン、桜。クレバ、餅。こんな時間になっちゃった。くるくるはいつも寝てる時間だよ。って、嘘なんですけど。僕たちはね、どうなんか気になる。気になるけど、なんかずっと言ってる。私たち、僕たち公演どうなるんですか?まだ出たいなとか思ってますとか言って。ダンス、桜、A さん、ハート。でも、僕たち、新公演とかがもし始まるならば、先輩と一緒でも嬉しいけど、くるくる。そう、エイプル。職サイン変えるってないかな?でも変えなって言われたんよね、スタッフさんに。くるくる、近くの遅すぎて。チキ会とかね。くるくるちめられて、嬉しい、やったね、やったね、やったね。嬉しい。石谷さん、ハート。ご自寝でこのテンション高い。さすが、そう、夜の同じ、そう。ミシャ、ハート。え!かわいいね。嬉しい。ミシャ、ハート。22時までの女だったのに変わってむしろさ、22時までの女だったのにさ、23時から配信を始めるとかいうさ、と、おかしな人間になっちゃった。石田るもちー。家族もちー。この間が最後ってなんで、なんかなさそう。あちゅうし、花ー、ヤマピー、さくらー。マジ頑張って出らすぎー、嬉しい。カズ、ヤマハさん、ハートー。ウーパールーパーは、学校の友達の真似した。手にかく、ありがとう。席替え黒くめっちゃ遅いの。プレゼント、あずみは面白い T シャツとドリルだけど、黒くないが。え、面白い T シャツ全然、ドリル?あ、漢字ドリル系か。なんか、あれかと思った。工事で使うドリルかと。もう眠い。え、全然バキバキ。目バキバキ。黒く面白かった。お、やったねー。やったね、やったね。いちごクルさんの、あ、クルさん私のこと嫌い?だから。いや、それそっちね。こっちが言いたいって言っとって、そのまま返すって。何がクルクルが好きだよ。ピンクとその、桜、リュウヤ桜、エルナガモチ、オロチさん、ハート。お相手がいらっしゃるようでっていう。なんとかなると桜。
社会の参考書、あずみコーラハート。でもクルクル、そのなんか勉強さ嫌いだけど始めたら好きだから、急には勉強したいとなんかたまに思うけどね。なんかまさかさくら、まことハート、えいちゃんさくら、なんか勉強で自己肯定感上げていくみたいな。問題解けたイコール私は天才、私はもう偉いって なるから、えいちゃんさくら。一応レッスンでパニック組だったから少しあなってた。もう今日のレッスン、今日もちょっと難しい曲で、あーって言ってさ、定期的に叫び声聞こえるなと思って、叫び声の方向見たらイチゴが頭抱えてクイズ気さくな。かっこよかった。筋肉痛になった体が昨日の夜やったせいで。カズマ、さくらん、あずみで寝てる今。サボロー、さくらん。てか、なんか昨日さ、なんかスマホの、リュウヤ持ち、サボロー、さくら、ゆうくん、ハント、あ、違う違う、なんかさ、人から見えてる自分と、鏡で見る自分と、写真で写ってる自分と、内カメで写真写ってる自分で全部違う、さ、違う、って言うやん。はやはや持ち。え、あずみ寝てると思うよね。ちょっと LINE 書いてこうと思った。あ、クルさん私も好きですか。え、これ本物のイチゴ。え、好きだけど、イチゴは相手がいるから、まあ私は用なしかなっていう風に思うね。まあ私がいなくても、まあいいんじゃないかなって思うね。まあ好きですよ。母さんハート、恋してカップ桜、レッドくん桜、カズマハート。振り入れて動画見ながら、まあ、基本はちゃんと家で覚えてきてレッスンでやるってか、レッスンで細かいところを先生に合わせてもらうってのはあれなんだけど、コロネ桜クルカメラさん、あずみの謎ポーズ、トラさんって言ってたよ。トラさん、トラさん、タロウ桜、ぴょんぴょんかわいい。あ、そう、全部違うけど、あ、全部かわいい、ありがとう、嬉しい。ラスカラ桜、え、推し普通よね、あずみ。4人だけにでご結婚して欲しくなった。してみたい。けいちゃん持ちー。で、あ、待って、なんだっけ。コムさん、ハトー。ヤーくん、桜と、やだるま。あ、怒ってる、一応。怒ってる。逆に、いちごはだってくるくるのこと一番なのって思うね。逆にね。逆に。だって、あんまね、そうだよね。あたしハート。まあ、好きですよ。りょうさんさっけなん。まあ、好きじゃないと遊びに行かないよっていう話。くるくるは、あの、好きじゃなかったら関わらないので、好き。関わってるってことは大丈夫。キーちゃん綺麗、ありがとう。今日も前髪の、いじったしね。うわ、勇ましい。まし、勇ましいじゃね。微笑ましい、いさかい。意味もないいさかいに泣いたあの時。いさかいって喧嘩のこと？ケンティ花束。
あ、で、外カメで、ケンティ誰も、リュウヤサクラ。外カメで、と、あ、違う、その、どの、各、あ、違う、鏡とか、内カメとか外カメで見るものによって、違うし、人から見えてるものと自分が見てるその写真とかって全く違うって聞いて、ヒロさん桜で、その人が見てるものに一番近づける自分を見れる方法は伝わる？これ人から見えてるものがこう一番ね、自分に正確な自分で見れる方法をなんか外カメでこうやって撮る、自分で外カメで自撮りするっていうのを見てやったら、なんかめっちゃなんかくるくる、なんかブサイクっていうか、なんか可愛くない、なんかなんていうの、なんか変な顔と思って、自分の顔自分の顔がなんかあれなんだあれみたいな、もうちょっとくるくるは悔しくなったんで、もっと頑張ります。自分磨き、女性に自分をつけるような人間ではないので、お話か、私が一番だよって聞かれたら優しい、みんな一番だよってね。え、そう、鏡映しとか、そう、私は人に興味がありませんとか聞くいや、そうなんよね、興味ね。で、この前判明したのは、そう、興味、なんか自分にその人生、私の人生に影響してくるものには興味があるって感じ。わかる？影響しないんだったら、まあ別に知らなくてもいいかな、みたいな。って思った。この前、誰かと話してて、あ、そういうことかもって思って、興味がないとは、がわかった。普通に知りたくないから知らないとか、じゃなくて、私の人生にあんまり関わってこない内容だから別に知らなくてもいい。だから、ファンの人は、関わってくるわけじゃん。私の人生に。だから、興味はある。みたいな。はいはい。さん、花束。自分の写ってる写真、ブサイクすぎて見れない。え、くるくるもう、ノブさん、桜。はいはい、餅。そのカメラ壊そうかな。え、そう、なんか、外カメなんか何なんだろう、なんでなんかめちゃめちゃく見てる。ノラさん、ハート。Z B。もち。あ、クルクかわいい。ありがとう。クルさん、聞く、私のこと好きだよ。イチゴ好きだよ、ちゃんと。イチゴって言ったって一番最初に名前あげたでしょ、入って。マリガルかわいい。A ちゃん、さくら。どこで繋がってるかわかんないよ。怖っ。え、その、人生あれよ。この前の、その、くるくる感じた話題で言ったら、誰かがどっかの大学に行くって話は、くるくるはその、ほんと興味がなくて、その人がどこの大学に行こうが、私には関係ないと思っちゃう。だから私も別に、言わないし、みたいな。もしね、行く予定もないし、行くつもりは今んとこないんだけど、それが多分私も受験生だったら、関係あったかも。受験生でアイドルやってなくて、普通に大学生になってるんだったら、多分周りみんなどこの大学行くのとか、進学先とか聞くけど、私はもう大学に行かないアイドルとしてやっていくって決めたから、人の大学に興味がない。ひそじろう桜、トレの花、ネジ、トレの桜、資金を持ち、関わって、くるくる。皆さんは、皆さんくるくるに関わって。関わって。ウアンさん、桜。え、いちごってさ、二端末あんの？スマホと、配信と。え、くるくるもさ、二端末さ、でも iPad あるのか。俺の靴下の色興味ある？靴下の色は、めっちゃ正直言ったらないかもしれない。だって、ね、誰がどんな色の靴下を履いてようが、その私には関係ないみたいな。それが、色を合わせてこないといけない現場だったら気になるよ。
ちゃんと白の靴下履いてきたっていう風にね。トンちゃん持ち。そう。お話からどうしても気になる服装のファンの人、あ、いる。そういう時は気になる。なんか、でき、なに、船のさ、なん帽子、船の帽子、かぶってる人いたら、なんでかぶってるんだろうとかは思う。そういうのは気になる。で、私のことを気になってお話会に来てくださってる人が、そういう格好をしてる、は気になる対象。そこら辺で歩いてる人がその帽子をかぶってる、気にならない。ああ、そういう人なんだな、っていう。で、その帽子をかぶってる人が私のところに来てくれてるっていう事実に私は気になる。正解ハート。くるくるの公園は紫の靴を決めます。え、すごい。そうなの？すごい。あ、迷彩の服、あ、気になる気になる。だから、この人いつもピンクの服着てるけど、ひなさん推しなのかなとか。は気になる。そう、全く知らない人でも。この人なんかいつもピンク系つけてるな。ピンクの何かつけてるな。この色の服着てるな。その推し面のカラーなのかな。変わった格好して、いや、そう、全然。普通にその人、くるくるに関わってくれてる人も人生は気になるよ、普通に。なんで私を好きになったのとか。覚えてもらうためにいつも同じ服って人は一定数いる。あ、でも、影響あるじゃなくて。ちゃんと、でもそれは、なんか、影響、なんて、ここ日本語難しい。影響あるじゃなくてなんだっけ、覚えても関係あるじゃなくて意味ある。同じ服っていうかとかは結構頭に入る。あ、この人この前もこの T シャツ着てたとか頭に入る。ルイハート、いつもこの帽子かぶってるとか。嘘だ、待ち、カルトシハート。道を歩いてる人がこれ、こけただけで泣いた。来るから泣いたやつ？わ、かかって。わ、来るから勝手に想像した。道を歩いて、目の前でサラリーマンこけて、来るから泣いたのは、来るから勝手にその人の人生を想像したっていう。あ、そう、効果ある！正解、効果ある、効果ある。選択してるのかなとか、え、思わない。思わない、思わない。全然気にならない。だって、覚えてもらうために来てるのかなって思う、くるくる。くるくるを好きになったかって、くるくるはサンタコス緑の透明感にドキドキして、え、嬉しい。サンタコスいいね。毎日しようかな。人生を想像して泣かれるの辛い。約束、くるくる本当に人生勝手に想像しちゃうから。でも皆さんも結構想像してるよ。皆さんっていうか、まあ、くるくる推しの人はさ、話すからさ、案外知ってたりするからさ、別に想像のしようがない。その知ってるから勝手な想像ができないけど、くるくるのファンじゃなくて、そのいつも公園に来てる人とかでこう想像したりはする。ハッピーにくるくるなるとつけて公園行ったらくるくる推しって想像する。されるされる。いいよ。ナルトつけてこう、ナルト。覚えてもらうために同じ格好しがち。あるある。
今の人生想像するとき、ある。この人は、こんな人生を歩んでる。勝手にね、それはもう、わかんないけど。ヤマピー桜。いつも平日の公園に来る人は何の仕事してるの？え、めっちゃ気になる、そういうのは。とか、気になる、気になる。とか、なんか、たまにスーツで来るとか、現場に。とかあったら、ギャップで気になる。どういう、今日はどういう一日を過ごしてきたんだろうって気になる。起きたところから。同じ格好は、覚えやすい。覚えやすい。公園とか？あ、みたいな。まさ、ハート、ちょっとお待ち。でも最近公園ないからちょっと悲しい、寂しいな。どの想像されてるか心配だ。大丈夫だよ。めっちゃオタクコールしてる人も普段は会社の偉い役員かもしれない。確かにね。とか、そう、大きい声をこう、張って声をこう、積極的に出してくださる方とかいらっしゃるじゃないですか。そういう方とか見たら、この方は学生時代とか、応援団長とかやってたのかなとか。お、今度スーツで行こう。お、いいよいいよ。いつもクルクルのこと話すのに夢中で自分のことあんまり語ってない。え、全然クルクルのこと話してくるのもめっちゃ嬉しいよ。クルクルは友達ハート、バージンブルー、もち桜、友達ハート。これ言っていいんか分からんけど、なんかクルクルが一番そのギャップを感じたのは今までね、紹介したら忙しくなるようにここも頑張ります、頑張ります。チップさん持ち。なんか、まあ、普段はまあこう公演とかね来てくれて応援してくださってる方を街中で家族といるのを見かけて、子供さんとかいらっしゃってね、その時は変な感覚になった。ギャップって感じだった。ギャップ、なるほどねみたいな、なるほどなるほどねってか、ギャップって思った。キンティハート。え、いい意味で、いい意味で、めっちゃいい意味で。いい意味、いい意味。キンティ持ち。あ、かわいい。嬉しい。家族といる時に声かけないやつ。さすがにね。おおとか言えないよね。確かに不倫してる人みたいにしてるでしょ。そんな感じでも。あ、でもいい意味の感情よ。いい意味の感情なんだけど。でもそんな感じ。おーって。そんな一面も、みたいな。確かに、家族といるなんか謎のニックネームで言われるパパの立場。まあね。それも端くれたらね、もうそんなのね。えちゃん桜とくるくる最近ね、いやなんか最近ちょっとずつなんかその街中で声をかけられるじゃないけど顔見て気づかれるみたいな増えて、なんか若干嬉しいみたいな、ちょっと芸能人気分みたいな。今までは私はまだその気づかれないほどの知名度だって思ってて、でそれはまあ気づかれるくらいに頑張りたいって思う、わかる？気づかれるぐらい今こう顔をね知られたい、ピンクのトトロ咲くなーって思ってたかな。星なんて、ニックネームで結構、なんだろう。なんとかしてる。名前と関係してる？そう、知名度、そう。
なんか目あってあって言われて、あお世話になってますみたいな。やばい、クルクが得意の漫画でその名誰よって声かけて、怖い、もう激超修羅場すぎるそれは。推しに渋谷の道路を挟んだ向かい側から大声で名前、えめっちゃすごいやん、レス特大レス話しかけること、えクルクルからはないけど、あえって言われて、絵釈みたいな。でもクルクルは結構普通に歩いてると、まあ当たり前なんだけど、歩いてめっちゃ真顔だから、で真顔よく怖いって言うから、なんか大丈夫かなと思っちゃう、怖い怖いかなみたいな。落ちたくなるって言ったらね、街の認知度上がりたい。変装はなんかするほどあとかあれなんだけど、まあしないといけないってなるくらいまで知名度をこう広げられるように頑張ります。あとでもなんかマスクくるくる顔荒れちゃうから、ちょっとマスクね、ニックネーム結構一致してるファンの方、え、多いと思う。ってか、一致させようと頑張ってる。かなぁ。間違い見かけて話していいのか、え、いいんじゃん。目あったらさすがに。現場以外では目も合わせるな。倍、中井里香さんを守ってる。えらい。えらい。でも、くるくる、多分、なんかくるくるが、もう私は癖で、本当に話してる人もだけど、癖で人の目を見て喋る癖があって、で歩いてる時も常にこう横切る人の目を見ちゃう癖があるんよ。もう本当に悪い癖、目を見ちゃうから、多分合わせるな以前にくるくる合わせに行っちゃってる。で目がその、まあ、本当に知らない人の顔こう見ちゃうので、目があっても私そらさないから怒ってるみたいになって、睨んでるみたいな。わーさん、さくらー。クルクマスクして、ハムマスク、そんなことない。そう。それでおしめと目が合ってたらファンの方が、それでそう。で、だから、クルク目、合わせちゃうから、目合って、なんか5秒ぐらい、たまにその目を離さない、みたいな、あって。あれこの人目離さんなと思ったら、あれって言われるみたいな。あ、この人なんか全然目そらさんなって思ったら、あれって言われるっていう感じなんですね。相手探してる。怖い怖い怖い。運転手のメンバーがロケしてる横。おー、いいね。ロケね。入部高生の頃から人の目を見てた。お、分かった、その目、くるくるめっちゃ目合わせちゃう。ニックネームと顔とか雰囲気で、だからこのニックネームだと思う。でも、なんかたまにさ、本名がわかる時とかあるじゃん。チェキ会は本名が書いてある、あったり、ポスターの、まあ、これは当選者にしかないんだけど、ポスターとかは本名でサイン書く、サイン、本名で〇〇さんやって書くから、それがその本人に渡って、お話し会とかでもらったよって見せてくれたら、あ、これだから、この本名だからこのニックネームなのか、とはなる。でも、本名だけ見てニックネームは想像できない。でもニックネームと本名を照らし合わせたら、あ、なるほどねってなる。だから、まあ、雰囲気とかもたまにある。僕体育館の時目そらさないなと思ったらそういうことだったのか。そう、そうだよ。そうだよ。目そらさないから。じゃ、これからもそらさないね。確かに、視線が交わらんようにサングラスって、確かにくるくる見ちゃうからサングラスしようかな。あ、でも起きてた？起床？え、もともと寝てた？それともずっと起きてた？起きててくるくるライムしてるの？メンヘラ。もっくんハート。
身長低いから目線上になってる。なってる。てか、その、通りかかる人みんな見る。みんなの目を見る。そう、めっちゃ本名じゃろ。ひくのすけ、さくら、あ、手紙も見て、あ、なるほどねって思うよ。手紙の名前とか見て、あー、そういうことね。ケールさくら、サングラス持ってない。グラサン。ケールさくら、ひくのすけ、ハート。ズキちゃん、さくら。え、好き顔クルクも嬉しいんだけど、そう言われるの。ナルトさん、レモンスター、10連、ありがとう。実は街でクルクに発見されてるのに気づいてない人、え、いるんじゃない？でもクルクも結構、見てる。あ、見当たり捜査員に向いてる人探し？いや、向いてるかもしれん。結構前だけど、確かに去年の9月、めっちゃ前。四国チャートレの時、目が、めっちゃ合ってた。最前の時。じゃろー。それで、落ちてくれた？消える。待ち。あずみ、レッスン場にいる？まだ？え、かけるべき？サングラス。楽？マジ？かけようかな。光？えいちゃん、桜？の衣装、ハート？特徴で覚えてる。くるくるも、ねえ、なんかもう、感覚？あの、いや、くるくるのオンライン話が多分難しくて、なんかめっちゃ申し訳ないんだけど、一人喋ったら一回来てこう名前をメモするの。んだけど、メモしてて、そのメモを見ながら、終わった後にメモを見ながら、自分の脳みそに残ってる顔と一回照らし合わせる。ねえ。普通に何もない時にそういうお話し会とかのメモを見て何々さん顔を思い出す名前と照らし合わせてとかやってる。うさらさん桜とか寝る前に思い出して寝たら睡眠学習みたいな小学イベントほぼ常連さんたちの中で通称と写真館の時メンバー4人と初見の時はかなり緊張した。ぜひまた会おうね。嬉しかったよ来てくれ。ビフォー、お、あ、チキンさん、花、うさら、さくら、おんちゃん、さくら。え？寝てたのかな？めっちゃでかいやつ、かっこいいのかけたい。なんか、アメリカでかけるような。かしこさん、さくら。意外たい。え、ちょっと前まで痛かった。ちょっと前ってか、レッスン前、痛かった。うさらさん、待ち。そのおかげで記憶力は最近ちょっと上がってきている。千穂さんが本当にすごいから千穂さんをもう見習おうと思って、見習うっていうか千穂さんのようになりたいっていう風に。うさらさんもちー、おさましたもちー。お話が自慢来ても一旦止まること、え、そう、ちょっとそれはもう本当に申し訳ないちょっとこれはあれってなってるだろうなと思ってくるくるもつ急いでもうこうやって激急ぎメモをしてる。モンカールさん、さくらしょうさんとそら、あ、そらさんも早いんだ。で、最近、その、お話しかじゃない。お見送りで、その、心がけてるっていうか、お見送りでやってるのは、その、くるくる推しだったらさ、あ、やっほーってこう名前呼んだりできるんだけど、知らない、別の方のファンの方だったら、そのファンの方の、その日の特徴を言う。その帽子かわいい、その服かわいい、似合ってるねみたいな、いいねこれ、それいいねみたいな言ったらなんか頭に入るみたいな。あ、かわいいね、ありがとうやたるさん、さくら今来た、嬉しい。デスノートじゃないよ、超優しいノート、優しいノート。リネさんと同じ、そう、リネさんやってるの見ておっと思った。
いいな。水分補給、あ、でも水分補給もある。ドリンクチョックって飲んでる。梅さん、さくらん。あ、嬉しい。やったー。クラック面白かった。嬉しい。ありがとう。サラさんは自分の足じゃなくてもファンが出るしか把握し、すごっ。じゃあ、くるくるも覚えちゃおう。で、あ、まるまるさんおしゃれ。あ、じゃあ、この前の、船のイベント、昇格決定イベントの時は、まあ、大体さ、まあ、誰かが顔知ってる、誰か顔知ってるっていうか、誰かのファンの方じゃん、まあ、そりゃ。だから、4人で写真撮るときは、誰かが来たら、1人来たら、こう、まあ、くるくるだったらくるくるまるまるさんとか言うけど、その、ノーピが推し、ノーピ推しの方だったらノーピがまるまるさんだーって言うじゃん。って聞いた名前を、自分復唱して、この人まるまるさんまるまるさんと覚えて、お見送りで呼ぶみたいな。そしたら頭入る。ツーショット、フォーショット、写真会で覚えて、お見送りで呼ぶ。キノコさん、餅。炭酸せんべい、桜。ロンリーザウルス、餅。キンキンハート。ロンリーザウルス、桜。あ、そうそうそう、誰かの、そう。待ちくださいからも、笑顔の空間やばすぎて、沼入り？いいですね、沼沼。沼沼。4人に呼ばれそう。4人に呼ばれた人は、まあ、DD ですね。DD。ケロコさん、ハートー。DD です、DD。え、そう、次期、えって言われた。なんで？なんで？って言われた。名前言った。全員が〇〇さんだって言ったら、え、気まずく、え、気まずくはなんないけど、あれってなる。あれ？みんなが名前知ってるけど。なんで？どうして？どうしてなの？ってな。大調べよ。ぴょんぴょん、さくらー、きのこさん、さくらー、こやこや、ハートー。手しれるが、さくらー。小池ハート、メンバーさんに覚えられることなんてないと思って、でもそれぐらいがさ、いいよね。くるくるも、推しメンには、覚えられるわけない。むしろ、もう覚えてもらわなくてそんなおこがましいことないと思って、松尾明さんと話すときは。そっからの、もし覚えられたときの、がでかすぎて、だから、私なんて絶対もう覚えられてないから、初めましてぐらいの勢いで行っちゃおう、みたいな。すいません、もう、すいません、私なんかが、みたいな感じで。行って、行く。あ、すいません。ちょっと来ちゃったんですけど、ぐらいの。徳島のヒック、もちー。わんこそば。さくらー。手品の豚るまー。手品のハートー。でもくるくるもうなんかさ、みんな顔見知りだと思っちゃうんだよね。一回さ、その、見た人っていうか、一回その顔を覚えた方は、その、いや、公演毎回来てくださる方とかさ、私のファンの方じゃなくてもさ、覚えるじゃん。もうそしたらさ、もう私のファンの方ってぐらいの気持ちになっちゃうんで。あ、やっほーとか、お見送りで言っちゃって、あ、みたいな、あって言われて、あ、間違えた。私が勝手に、知らないだと思ってただけだった。みたいな、めっちゃある。ごめんなさい、みたいな。勝手に推しがなんか、仲いいと思っちゃって。垂れ切りました。え、最近クルクルハマってる？いいですね。嬉しい。ラブ。嬉しいです。嬉しいです。もっとハマっちゃおう。認知されてるのに。え、そう、松見さん、
知ってるよって言ってくださるけど、知ってるよって言ってくださることはもう一旦なかったことにして、初めて行くぐらいの気持ちで。テンションなんか持ち、わざと始めましてっていうファンの方、どう思いますか？え？意地悪！意地悪！と思うけど、まあそれはもう私がもうしっかり覚えなきゃなと思うので、頑張りますっていう感じ。頑張ります。Q さん持ち。ドジム・ブラウンさん、だるま。でもなんか、初めましてって言われたら、反射で初めましてって言っちゃうのもある。初めまして、あ、初めました、あ、みたいな。え、あれみたいな。タラバガニさん、桜。キノコさん、桜。ケイザエモさん、ハート。え、そう、一方的に仲良くなった、そう。一方的に。くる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 縮めてくれた。え、そう、珍しい。珍しいタイプ。ミスったーと思って。やっちゃったーと思う。指とか刺しちゃうから、あ、ヤッホーとか言って、あ、間違えた、間違えた、すいません。うずさん、もちー。なりしお、さくらー。ルーツさん、さくらー。ちさん、もちー。まさか、さくらー。オンラインとリアルだとちょっと違って、え、わぁ、結構ある。オンラインで見るのと、リアルで見るの、ちょっと雰囲気が変わるのはある。テンションでなんかハート。次の話から試してみよう。かかってこい。ブーちゃん、さくら。ショールームとか見に来てた名前だけで、顔わからん。待てよ。リアルで始めました。え、確かにね。確かに、その、いつもね、そう、ショールームとかでコメントしてくださってる方とかも、名前言ってくださったら、あー、来てくださってる方とか、配信見に来てくださってる方とかわかるから、もうぜひもう、言ってくださったら、もう、超嬉しいだけ。二度目ましては、二度目ましてが、実は相手が覚えてるかどうか隠しながら、逆に緊張する。ちょっとわかる。松尾美優さん、そう、ちょっと。えいちゃん、さくらー。ひょっこもちー。わかるときにわかるって言ってくれるかもしれない。あー、もう違う。あーみたいな。あ、わかるわかるじゃなくて、あーあみたいなね。時間だけ。オンラインのときは名前しなくても大丈夫。表示されて。リアルの空気小さくて可愛い。小さいのよ。小さい。久しく会ってなく、会ってなくても覚えてて。もうよっぽどのことがなければ大丈夫、大丈夫。お話し会で名札とかつけてた。え、初めてとかだったら、つけてきてくれたら、超嬉しい。初めて。もうね、何回も来てからちょっとさすがにくるくるもしか覚えさせていただきますって感じ。名前だけしてて顔打ちすると、え、嬉しい。オンラインも前回初めてだった。初めてだった。嬉しい。たくさん来てください。アンディ、ハート。オンラインで表示されてるのはニックネーム。だからたまにニックネーム設定されてない方は、ニックネームって出てる。ニックネームさんか。ニックネーム。オンライン何回目の訪問です。え、確かに出たら面白い。確かに。あ、ちょ、知れました。600回目みたいな。ショールームかみたいな。あ、ニックネームさんありがとう。そう。ニックネームさんありがとう。X に投稿した 2.5 キロ昇進のノーピが意外に背高い。そのノーピそう。伸び続けてる身長すごい、本当に。そう、本名は出ないです。そう、出ない、出ない。ニックネームさんですかとか。ニックネーム。いやー、
えいちゃん桜、さゆっちゃん桜。でも私はでもファンの気持ち、自分もオタクだから、そのオタクとしての気持ちもわかるから、もう超共感するし、自分がそのファンの方に対してこう思ってるから、そのくるくるの推しメンも多分同じ気持ちだろうなっていうのもわかるから、なんか嬉しい。なんかやっぱさ、ファンからしたらっていうかさ、ファンからしたらさ、推しメンの中で、私は僕は、なんか、まあ、いっぱいいる中の一人だろう。あ、そう、みんながどう思ってるかわかんないけど、くるくるは、くるくるは推しメンにとっての私は、まあ、いっぱいいる中の一人だろう、ぐらいの気持ちで、まあ、応援してるんだけど、でも、まあ、それがまあ、全員とは限らないけど、私は、一人一人だと思って見てるから、まつみさんをそう思ってくれてるといいな、とか。わかる？伝わる？これ。まあ、みんながね、そういう、みんながみんなそういう考えとは限らないけどね。私は、いっぱいいる中の一人とかじゃなくて、この方はこの方、まるまるさん、まるまるさんって覚えてるから、私の締めもそう思ってくれてるのかなって勝手に、想像してニヤニヤしてる。アイドル側の気持ちね。あ、違う、これはアイドルとしての気持ち。そう、年齢と逆順に身長高い。そうなんよ。まとめがね、桜。福島のひーくん、ハート。ゆきひろ、ハート。メンバーがファンに3ランクつけてる人は3段目すら偉いと思ってる。それはめっちゃわかる。くるくんも思っちゃう。推しメンにね。ミーグリもニックネーム。え、出てるんじゃない多分。いや、わかんない。出てる。え、キルさん、ハットー。あ、でも、お話し会系で、クルクがさ、いつも、最近めっちゃ迷ってるのは、私は、顔を見る人じゃん。人の話すときは、人の目を見ちゃう人だから、画面に映ってるファンの方の目を見るの。でも、それってさ、こうなってるからさ、その、画面に映ってるファンの方の顔を見てるからさ、こうなってるわけじゃん。でもさ、ファンの方がくるくると目合うためには、こうやって画面、カメラ見んといけんじゃん。なんかカメラに向かって話すのが難しくて、くるくる表情みたい。顔見て。どっちを見ようって最近なってる。最近なってる。めっちゃむずいこれ。え、顔、あれ？これ。最近気づいた。怒った顔してください。イギータモチスタッフさんと話すと緊張する？おない、でもわかるよ。あれだろ？確認じゃろ？本人確認。え、じゃあ桜。ほんまですし、そんなことないです。むずむずい。もんから桜。客席のみんな見えてるよっていうやつ、実際は見えてないのかと思ってたら、そう、割とちゃんと見えてる。見える。そう、カメラで、そう、目線むずい。せんね、じゃけ、こうやって、カメラとさ、こうやって画面をこうやって。つーさん、もちパニックってカメラでもくるくるの顔でのもなく自分の顔見てるときは自分の顔を確かにね。緊張したらね、一旦自分の顔見て落ち着かせるよね。あ、こっちの顔見てくれてるって思えるから、それはそれ、あ、嬉しい？あ、でもこっちの顔見てくれてるって、そう、分かってくれたら、それは、もう、くるくるにとってすごいありがたい。なんか、どこ見てるんだろうって思われてたらどうしようとか、思って。AKB の右上に、ニックネームと本名が、そうなんだ！知らなかった。本名まで。メモ。キラハト、えいちゃんさくら。そうそう、少しだけ見ようかな。
あ、やばい。やっぱさ、くるくる夜型人間だからさ、夜の方が話がはかどっちゃうわ。普通に。はかどっちゃう。なんか、どんどん言葉が出てきちゃう。やっぱさ、9時ってさ、昼なんだよね。くるくるにとっての。ファンの方とのお話が始まるカウントダウン3、2、1。ある!くるくるがもう。3、2、1って。ね、早いよね。もう5時6分って思っちゃった。葵さん、さくらーん。リュウヤ、ハト、エイちゃん、さくらーん。9時は昼。マッキー、さくらーん。まあなんか息ができる。まあでもね、この時間に配信はさすがにね、生活習慣。明日は9時、あ、ちょ、うん、9時ぐらいかな。ナビチハート、マッキーさくな、こうなるのをしてた。やばいやばいよ、普通に。そめでも、これ見てすぐ寝れるっていいよね、みんな。どうなんだろう、みんな、12時前には寝るか。それでは、男女見ます。13位、うさなさん、ありがとう。12位、ピンクのストロさん、ありがとう。11位、マスタカ、ありがとう。10位、ルート、ありがとう。9位、アチヨシ、ありがとう。8位、キズナ、ありがとう。7位、タムタム、ありがとう。6位、ケイちゃん、ありがとう。5位、あ、くるくる今日も可愛いね。コーラさん、ありがとう。4位、タツさん、ありがとう。3位、ヨシゾンビ、ありがとう。2位、エイちゃん、ありがとう。そして1位は、ドゥルルルルルルルパーン。ナルドさん、ありがとう。ナルドさん、ありがとう。嬉しい1位、ありがとう。ミックさん、今日も皆さん見てくださってありがとうございます。1日お疲れ様でした。やばい。最近予備感覚やばい。深夜ラジオが来ても、いける。いただきたいです。頑張ります。お話、頑張ります。それでは、明日も頑張りましょう。おやすみ。おやすみ。グッドナイト。